りが強いですね。そうですね、痛いです、はい、あーだーだー腕しびれます。はい、あで、はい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 、ようやくうちに巡り合えたみたいな。もうそれはもうありがたくて涙が出るぐらいの感じですよね、きっと。そうなんですよね。だからそういう方たちはもう次回予約場で全部取って、要は受けてれば体が悪くならないっていうのをもう認識できてるんで、はい、こっちが何を言わなくてももう勝手に予約取ってくれるんです。なるほど。でそういう人で要は店をいっぱいにしたいんですよ。なるほど。だからその前も言った通り、自分の道は曲げないけども、うん、あのこれがダメなお客さんにこれを受けろっていうこともしたくないんですね。言いましたけど、はい、あの グレートマンとかあったじゃないですか、はい、だからなんかこの人は素晴らしいなと思う人もいるから大丈夫ですよ。はい、うん、前回なんかもうただ受けてるだけなのに文句言われましたからね。そうですね、はい、なかなかないですよね、受けてるだけで文句言われるって。いや、そうだって花澤さんの労力がもったいないみたいなことが書かれて、はい、それで十何件グッドもついてましたからね。バットもついてましたよね。あ、そっか、ついたんですね、よかった、はい、じゃあそう、うん、そうそう、まあでもそうやってちょっと多くの人から見ると、まあ、偏見があったり、はい、理解してもらえない部分が本当にこう強もみを受けたい人ってそういうものがすごい気持ちかったのけものにされてるような感じで、うん、結構その、まあね、肩身の狭い思いをして店に行くんですよ。頑張ってください。はい、それってどうですか、周りの人が応援してくれますか。いや、奥さんとかそういうのって言うんですか。なんか言いますよ。あ、どういうふうに言うんですか。俺の好きなようにやれと。あ、いい方ですね。はい、応援してくださってるんですね。はい、同じような考えを持ってるんですか。持ってますね。あ、そうなんですね。だからその、うんうんうん、話が合いますね。はい、黒で行って勝つぐらいだったら白で行って負けろと、うん、潔く言ってほしいっていう。そうですね、うん、まあね、私もなんかだから基本正々堂々行きたいんで、はい、そうですね、なんかあったら受けて立つみたいな感じでやってますね。俺はやっぱりそのグーの根も出ないほどにコテンパンに叩きのめしたいんで、はい、ちょっとのずるもしませんね。ああ、なるほど、はい、まあつっつかれますからね、ちょっとやってると。ただ怖いのが、俺この10年間つつかれたことがその1回しかないんですよね。何につつかれた、その1回何でしたっけ。そのこの前のうちの近くの接骨院。ああ、こいつがどうだったらって書いてた人ですね。はい、でもあれ、はいはいはい、なんかもうぶっ飛びすぎてて、はい、なんかその、まあ、ミロになってなかったですよね。はい、足もうちょっと足裏強くやってもらってもいいですか。はい、ああ、そのぐらいの方がいいです。はい、結構花澤さん強いんじゃないですか。そうなんですかね。実はそうかもしれない。もしかしたらその今まで受けてたのが下手なポイントに入ってるからその強もみダメってなっちゃってたとか。ああ、そうなのかもしれない。ちょっと変態気質ありますかね。あるかもしれないですね、変態の素養が。はい、でも聞くのは嫌いじゃないっす。はい、なんか刺激は嫌いじゃないっす。はい、痛いのは嫌ですけど。はい、うん、さっきの首とかすごい気持ちかったっすね。はい、あれならお金払ってやってもらいます。あ、いえいえ、自分もやっぱチェックしてほしいんで、はい、顔にかけたらいい、はい、いいですか。かけます。はい、施術中ってマスクしたりしてます。場合によってはしますけど、あんましないです。しますか。俺
常にしてますね。あ、そうなんですね。息苦しいんですよね。でもそうですよね、気になりますよね。なりますね。私結構なんだろう、湿度が高い方なんか知らないですけど、ネックレスちょっと下げます。あ、いいですよ、いい、大丈夫ですか、取った方がいいですか。ちょっと濡れるじゃないですか。苦しいですよね、濡れると。濡れるのが気持ち悪くて、はい、もうしないです。した方がいいのかなと思うこともあるんですけど、はい、本当はした方がいいんでしょうね。そうですね。でもまあ、例えば唾が飛んだりとか、そう、まあ、そういうのがないように気をつけて、はい、まあ、ちょっと横向いたりとかでやるようにしてますよね、はい。まあ、ちょっとつけた方が、もうこういう感じだったらつけないとダメだなって思うようなシーンではつけますけど、はい、うん、顔周りで時間長くなるとか分かってる時は、はい、ただそれも結構苦しくて、ね、うん、マスクつけて施術しながら喋ると、うんうんうん、結構息苦しくないですか。うん、分かります。それでなんかもうハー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 してるの、ハーハーするする、それも気持ち悪いですもんね。それも気持ち悪いんですよ、うん。ただこう唾もかけたくないし、息もかけたくないし、そうですね、まあ、お客さん寝てればいいんですけどね。そうですね。ああ、いきますね、はい。ちなみにその自分のやってほしいポイントというか、ああ、やってみてください。割とその今ちょっと横から入ってるんで、もう本当に真後ろの感じで、あんまやったことない、あ、いた、おお、ああ、ああ、うん、もう来ますね、はい、はい。結構ここから追ってってこっちの肩の方まで、ああ、でもそれは気持ちいい気がする。入るのも気持ちいいですよね。うん、気持ちいいですね。あそこはマニアックですね。マニアックですよね。マニアックだ。ないない。でもう一個ちょっとまたマニアックなところになると、一緒。なんでマニアックかって、多分やりづらいからですよね。そうですね。入りにくいから。ね、はい。気持ちいいですね、はい。マニアックなとこ結構気持ちいいんですよ。そうですね。ああ、ああ、でも気持ちいい、はい、うん、響きますね、はい、うん、気持ちいいです。押すっていうよりもこうホールドするっていう形ですよね、うん。ガシガシ押してるわけじゃないんで、まあ、確かに押してるわけじゃない。確かにそうですね、支えといて、はい、もう固定、押し込むみたいな。どっちかというとこっちで操作してるんで、うん、確かに確かに、うん、気持ちいい。あ、痛っ。この辺は凝りが強いですね。そうですね、痛いです。あ、はい、ーだーだー腕しびれます、はい。あなんかは結構長押しなんで、うーん、30秒とか1分とか、え、1分も結構それぐらいやる場合もありますよ。うーん、1手で1分。そうですね、2,30 秒だったら割とザラにあります。ここに来ます、はい。まあ、これで10秒ぐらいですかね。うーん、まあ、首はちょっとせかせかしないでほしいですしね。そうですね、うん。あとせっかくそういうちょっと難しいところに入れてるから、はい、もうあんますぐに動かしたくないですよね。そうですね、ちゃんと気化してから次に移りたいですね、はい。やっぱりこの押してる間にリラックスして力が抜けてくるのもあるじゃないですか、うんうんうん。あ、確かに確かに、長くすることによって、はい、うん、まあ、それ待ちっていうのもありますね。なるほどね。今で、まあ、25秒ぐらい。うーん、確かにあんまり
そうですね、すぐじゃなくてしばらくやることでほぐれてきますね。今日はどうでした私のは。この前より効きましたよ。できてて、あの、はい、どうですか、他のお店とかと比べて、はい、いい方に入りますか。いい方に入ると思います。あ、よかったです。あのやっぱりその、うん、ポイントの取り方がうまいですよね。あ、ありがとうございます。はい、あとは、まあ、前回よりもやっぱり入った感があるんで、うん、やられた感が違いますよね。あ、よかったです。前回はその、まあ、自分の体が硬かったのもあるし、うん、私は慣れてない線もありましたし、そうですね、まだ前回だと、うん、垂直圧で入ってないところもありますよね。うん、いわゆる垂直圧で、いわゆる垂直圧。丹野さんってちょっと違うんですよね。あの奥が深いから、はい、表面の見た感じで、はい、これで垂直だろうと思うのと、はい、入れた本当に垂直になってるかというと違うんですよね。あ、そのスタート位置とゴール位置の話ですね。うん、そうそうそう、どうしても多分そうそう、見た目で今までとはちょっと体がね、なかなかこんなに大きい方いないんで。はい、自分はあんまり自分でかい人やらないですね。うん、まあ、いないんでしょうね、あんまり。いや、日本人だとそんないないですよ。 5% とか、うん、あのなんかコメントで面白かったのが、私の国ではこれぐらいは一般的ですみたいな、はい、もっとでかいですみたいな。どこでしょうね。どこなんだろう、ドイツとか。どこだろう、一番でかいのドイツですよね。うん、ドイツ大きいですよね。ドイツの平均身長は183センチです。うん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 、うん、それが世界一でかいですね。うん、でもあとでかいじゃないですか、体の幅とか厚みとか、はい、骨格が。背が高いだけじゃなくてね、はい、日本人はやっぱ言っても背は高くても、その幅があったりとか重さがある人は少ないですもんね。そうですね。ああ、気持ちいい。